ンポン。なんか忘れてる気がする。どうしたんや。いえ、何か忘れてる気がして。そうなんか。ええ、とても重要な、私の命に関わるようなことです。おいおい、空あかんやろ、早思い出しんや。うんうん。あ、息するの忘れてた。ジムは、いつもメキシカンジョーク。メキシカン要素はどこ。さて、私が今忘れてしまってることはなんだ。ジノ、ジロ、誰だよ。いやいや、あかりちゃんならすぐわかるはずです。よく見てください、私のことを。理由は言わないけど、その表情やめてくんない。うるさい小娘だね。お前の名前は今日から巨人の都心だよ。うるせえのはお前。おい、カメラ読んだ、しばくぞ。じゃあ今からカウントダウンするので、私が今忘れているであろうことを答えてください。はあ、いきますよ。回答まで3、2、1。そこでカウントするの。はい、どうぞ。メガネで、やめろ、カウントアップしてくのなんかやめろ。はい、あかりちゃん正解。正解したあかりちゃんには3をプレゼント。え、ピンポン。愛と勇気だけが友達さ。どうでもいいけど、そのテキスト取れ、今すぐ。どういう感情なのその顔。こちらをご覧ください。はあ、みんなのヒーロー、アソパソマサ。いいよ、そういうメタなボケは。でも今回の動画タイトル、アソパソマサですよ。うわ、マジだ、ほんとやめろ。おい先生、タイトルアソパソマサってなんやねん。ウケるって思った人、コメントください。コメントこじきな。実は私、彼とは顔着立つ友達なんですよ。どういうこと。いや、アンパンマンって顔交換できるじゃないですか。はあ、私顔交換できるじゃないですか。はあ、これどれ。というわけで、今回は友人のよしみで彼の仕事を手伝いに来ました。はあ、ハフヘホー。あ、出たな、バイキンマン。カバオくんを話せ。カバオ、彼あんな鳴き声するっけ。こいつを返してほしくば、俺と勝負しろ。くそ、この卑怯者め。これでも食らえ。ふはは、甘いな。この世界では顔が命。なんかナルシストっぽいな、あいつ。顔さえ交換すれば元気100倍になる。この世界では私は無敵です。胴体がやられた。貴様。うわ、顔だけ元気や、気持ち悪。早く早く胴体投げて。どういった要求。ゆかりさん、新しい体よ。なんか来た。違う、体来た。元気マイナス。あそこそばそ。もう体取れよ。覚悟しろ、バイキンマン。行くぞ。おーおーおー。あ、パンチ。くだおー。ピンポン。先生の IQ は2、あかりちゃんの IQ は2、2人の IQ を足すとバナナ。はい、あかりちゃん問題です。あなたのお名前は。キズナあかりです。はい、よくできました。えへへ。はい、あかりちゃん問題です。先生のお名前は。うん、なんだろう。うん、最初の文字はゆですよ。わかった、あかり、わかった。はい、あかりちゃんどうぞ。湯豆腐。湯豆腐。違う。ああ、かわいいから正解かな。わい、かわいい。えへへ、かわいい、かわいい。触んな、しばくぞ。はい、あかりちゃん、クマのベアマルですよ。わーい、かわいい。先生は？あ、あれ？なんかちょっと怖い。わーい、わーい、気のせいか。あかりちゃん、先生はかわいい？ボケナスが視界から失せろ。え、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 わーい、わーい、気のせいか。あかりちゃん、あかりちゃん、ほら、いないいない。あ、にゃあれ、戻った。ふふふふふ、ついに覚醒したか。父のものよ。誰が父のものじゃ、ボケ。顔逆、逆。ああ、失敬。顔の戻し方暇すぎん。さーて、お仕置きの時間やな。待って待って。なんや、自制の句でも読むんか。実はさっきの爆発で鼻を打ってしまって。おいおい、大丈夫か。うん、保健室行くか。うっそ、ぴょーん。あかりちゃんのお料理教室。今回は湯豆腐を作っていきます。待って待って、ごめんごめんなさい、もうしないから。あかりちゃんが IQ2 になった経緯は、ゲーム実況、負けたら IQ2、アイテム良ければ最終ラップから逆転できる説をご覧ください。次やったらマジでしばくからな。ごめんなさい。